you signal and then the last way to save the world.Beyond the limit of eternity. From the end of the universe. The beginning of a new world.Finally. Nine boys appear. T1419.Now who's a creek? There's no big chance. みんな平等さ。ロトとキャワンシャフは絶対望むな。不合成でエレゲーター。まるでアニメーション。あしらばな世界で道を進むんだまネビゲーション。壊れるまで、この目閉じるまで。Yeah. 僕たちの神は見放すことはない。Yeah. 日が暮れたって、夜が明けたって。天が全て超えてグラインド止まれない。これがプライド。灯せ派手に燃えろ無意識が目を覚ます時あの空に届く声で Thunder Dear Thunder Dear 力を呼び出せここに全て心の奥の望み全て瞳に胸に頭に撃て明日らバイバイちゃうリンクリンクかけクリックしカピーしてペースメン徒うのくる中探り合う Same game Same day 苦痛がエッセイ Now it's time to show them 本気がどんなもんか変形な焦点アビキュー感謝求められるタイミング望むならば You can just play my song kid No maximum Maximum It's just maximum We boys so critical その姿まさにチャンピオン火を灯せ派手に燃えろ無意識が目を覚ます時あの空に届く声で Dum Dum Dear Dum Dum Dear 力を呼び出せここに全て心の奥の望み全て瞳に胸に頭に撃て明日らバイバイちゃう
149のデビューシックです。ようこそ。僕は超新星の中国です。今日の MC です。よろしくお願いします。じゃあメムラ、皆さん登場してください。めっちゃかっこいい、かわいい、かっこいい。じゃあこの瞬間をために長い間練習準備をしてきたメンバーの皆さん、結構緊張されているようですが、今このショーケースを見ているファンの方へ一言挨拶をお願いします。はい、挨拶します。せーの、ナインボーイズアピア、僕たち T149 です。こんにちは。こんにちは。じゃあ一人ずつ挨拶をお願いします。皆さんはじめまして。ついにこの日がやってきました。お会いできて本当に嬉しいです。それでは僕たち一人ずつ自己紹介していきたいと思います。はい、はい、こんにちは。メインラッパとリードを担当しているあなたのお兄さんノアです。よろしくお願いします。イエイイエイイエイ。お兄さん、お兄さん、
はじめまして皆さん、おっかさんとたんと歌が上手な人、お会いできてほんまに嬉しいです。ほんまに関西弁皆さんこんにちは、魅力的な声担当ケビンです。よろしくお願いします。イエイイエイイエイ。日本の皆さんこんにちは、 T119 の多国語担当レオです。よろしくお願いします。イエイ。こんにちは、 MC とラップを担当しているコヌです。よろしくお願いします。コヌ。はい、皆さんはじめまして、特技は日本語とビジュアル、チームではラップを担当しています。よろしくお願いします。イエーイ。皆さんこんにちは、僕が T1419 の本当のビジュアル担当ですゼロです。ご存知の方も多いと思いますが、僕も日本人メンバーです。よろしくお願いします。イエーイ。はい、こんにちは、特技はダンスとボーカル、 T1419 のスマイル、カイリムニダー、あ、カイリです。はい、皆さんはじめまして、チームの末っ子、高校1年生のキヨです。イエーイ。さあ、まずメンバーの皆さん、デビューショーケースおめでとうございます。ありがとうございます。さあ、この日まで大変なこともたくさんあったと思いますが、今の気持ちはどうですか？はい、僕たちが今まで一生懸命努力してきた成果を皆さんにお見せできることができて、本当に嬉しい気持ちでいっぱいです。本当にこのような形で正式に皆さんの前に立つのは初めてなのですが、とても緊張していますし、まだまだ不足な点もありますが、これから努力を重ねてね、頑張っていくので、皆さんも温かく見守ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあまずは T1419 のメンバーについて詳しく知っていこうということで、このようなコーナーを準備しました。チキヒスプロフィール。イエーイイエーイ。じゃあ最初は、皆さんが中古設置自分のプロフィールを書いてくれたんですが、一つ一つ見てみましょうか。では早速リーダーのプロフィールから見せてもらいましょう。リーダーじゃあノアさんですよね。あれ映画。ノアさん、この絵は人ですよね。ノアさんですよね。あ、はい、私です。なんか本物がもっとかっこいいと思いますけど部屋が同じです。あ、部屋が同じだ。そうだそうだ。お、これ気になるのは、TMI にゲームが苦手だと書かれてますが、カテライディにハマってること、これは何ですか？その問題は、はい、昔にはゲームを興味がなかったんですが、最近メンバーとトライダーというゲームを行ってみたら、意外と面白くてハマってしまいました。お、気になるのはメンバーの中で一番カテライダーが上手な人は誰ですか？ケビンです。あ、はい、ケビンさんですか。はい、ノアさんもっと頑張ってください、はい、じゃあアピールポイントも面白いですよね。パワフルなダンスとラップ、今見ている皆さんにちょっと少しちょっと見せてください。お、はい、はい、私が少し釈視しました。おお、ね、はい、お願いします。はい、 Yo, let's goGoバイケジョートログ、ヨギベッサイ、ピミデリゴン、ゴンスンギョ、ワタフボデリ、イエスビアトレジャー、ユキャン、イスペスソン、シカナトン、ヘビクベメガチョン、バーム、アンデル、ヨジメウマクツ、ドワン、ボインダゴサマテ、フェイカー、ノガシミラゴヨ、ドレオネタラハム、ガートニ、ウリノナトリチェ、エポ、アウ！イエス！めっちゃかっこいい。ほんまにかっこいい。おお。じゃあ、そしたら次のメンバー行きましょうか。次はシアンさんです。あれ映画、人ですか？あれ映画人ですか？映画なんで人ですよね。人です。おー、シアンさんですよね。はい、なんか髪の毛のなんか形が面白いですけどまあね、じゃあ面白いのは特技が英語ですよ。はい、英語です。今英語で自己紹介できますか？あ、できる。はい、お願いします。Hi guys, my name is Xian from T149, and also I'm second oldest in my team. Please give big love in our teams. Thank you. Thank you. そして面白いのが、自分の気持ちで表現したら
二つとない声。おお、声。ちょっと聞かせてくれますか。すごいです。あ、はい。Congratulations のチャンデだね。Congratulations のチャンミルケ。아무렇지않나한면을짓밟아웃는얼굴보니다잊었나봐와진짜멋있는아이가들어가있습니다자次は케인상ですよね어케인상は運動神経と瞬発力が1位오そしたら瞬発力テストいきましょうか韓国語でやってもいいですか？お、韓国語でやってもいいですよ。通訳は誰がしますか？通訳は日本のメンバーがちょっと通訳したら。わかりました。じゃあ僕が。そうですよ。ありがとうございます。そしたら、ケ、ピンで、あいうえを作文してください。せーの、ケ。ケビンには T-SAG メンバーね。通訳お願いします。ケビンと T-SAG のメンバーは。せーの、ビン。빈틈없는완성형아이돌입니다후빈틈가ない完成形の아이돌です예やっぱり瞬発力いいですよねじゃあアピールポイントも面白いですよ歌声とステージの上での表情ということですが歌一小節とステージ上での表情見せてくださいはい私のパートをお見せしますはいわあ、かっこいい。かっこいい。かっこいい。はい。Five, six, seven, eight. スリスリマスリア、君のための魔法さ。わあ、かっこいい。じゃあ、そしたら次のメンバーです。コヌさんの質問ですよ、はい、ピアノが上手だと言いますがいつから習い始めてんですかあ、はい、僕が5歳の時に習いました僕の母がピアノの先生だったからですあ、うん、あそしたらとアピールポイントも面白いですよ天然っぽい笑顔という笑顔かなちょっと見せてくださいはいあせーのください。はい。ああはい。じゃあ数えますね僕たちが。三、二、一。だ。天然っぽい。かわいい。ちょっと気になることもあります。ハンバーガーセットここ食べてさらにアイスクリームまで。スタイル管理はどうやってしますか。あ僕のスタイル管理は。はい。夜遅くに。はい、夜食を食べないことです。ああ夜食を食べないこと。もう昼ご飯とか朝ご飯をちゃんと食べますよね。はい。まあ年が年だから大丈夫ですよ。じゃあ次のメンバーです。レオさんの質問です。はい、おレオ。これを絵が独特的。お絵がみんな上手ですよね。はい、羨ましいです。じゃあ特技が探す。はい。ですが、はい。何を探すんでしょうか。これは音楽を探すことですね。僕が他のチームのメンバーにいろんな曲を教えたりするんですけど、はい、たまにメンバーがちょっと悲しい時とか。いい歌ないとか聞いてきたら僕が悲しい時にはこういう歌がいいからいっぱい聴いてみとか言って紹介したりしますおじゃあ今の気持ちではどんな曲がいいですかもちろん僕たちの曲アスラバルバッタアスラバルバッタ、はい、イエイイエイイエイじゃあこれ面白いです一人ごとが得意とのことですが一人で一番遠く行ったのはどこですか、はいはいそれは一人で飛行機乗って韓国から日本に行ったことなんですけど、はい、韓国の中でだけだったら一人でそのコロナの前だったら外出ができたので、はい、ショッピングで一人で行ったりカフェに行ったりしてましたよく、はい、地方とかは行ったことはないんですよね地方とかは撮影でしかないですねあまだそうですね、はい、やっぱり遠いので時間があったら、はいまあ、韓国の地を見てみてください、はい、じゃあそしてアピールポイントが声と性格はい、おお、いい声でファンに一言お願いしますわかりましたこんにちは T1419 のレオですおー、はい、おー、かっこいいですね
ありがとうございます。じゃあ次のメンバー行きましょうか。はい。じゃあ次のメンバーはチェロさんでーす。あ、オンです。オンさんでーす。すみませんでーす。じゃあオンさん、オンさんの名前の意味は何ですか。あ、特別な意味はないけど、K-POP 先輩たちの名前の中に、はい、一文字の名前の先輩がたくさんいたんですが、はい、そしてなんかかっこいいと思ってました、はい、あ、自分で作ったんですか。はい。お、自分で。お、はい、お、偉いと思います。僕も僕の名前自分で作ったんですよ。自力。お、余計な話でした。おー、オンの一番好きなメンバーはコヌということですか。ノア君、はい、どうですか。あー、少しあ、ちょっと気分が悲しそうな表情。片思いですよね。僕はメンバー全員が好きだけど、はい、コヌーさんが同い年で話しやすいので、コヌに書きました、しました。じゃあ次はノア君愛してください。じゃあ愛してる。じゃあ次はアピールポイントがステージ上と普段の姿のギャップということですが、どう違うんですか。はい、あ、普段はメンバーたちを表せるのが好きで、とよく笑うけど、ステージの上では180度変わるので期待してください。なんかここでちょっと表情とかちょっと見せてもらいたいんですけど。わ、みたいな、みたいな表情。みたいな、はい、じゃあカウントお見せします。3、2、1、 GO。 かっこいい。めっちゃめっちゃかっこいい。おー、ありがとうございます。お疲れ様でした。じゃあ次のメンバー行きましょうか。次はチェロさんです。チェロです。チェロ、じゃあアピールポイントが面白いです。まつげと花ですね。あ、はい、じゃあこれもかっこいい表情お願いします。期待しちゃう、期待しちゃう。オンがちょっとかっこいい表情してたんで、ちょっといいえいいえ自信がないんですけど。あ、じゃあ数える。かっこいいです。3、2、1。おお、かっこいい。いや、やっぱりやっぱりチェロさんかっこいいですよ。ポジションに本当に堂々とビジュアルと書いてますよね。はい、いや、自信がある姿がかっこいいです。じゃあこれも面白いですよ。サッカー選手だっただけあって、メンバーの中でも運動神経に一番自信があるそうですよね。そうです。ただケビンヒョンも運動をしていたんで、はい、一度僕もケビンヒョンとどっちが運動神経がいいのか対決してみたいです。あ、まだ対決したことはないんですよね。はい、メンバーたちとよくコロナが入る時期に前には公園に行けてたんですけど、はい、ね、サッカーとかサッカー、ドッジボール、バスケットボールとかみんなでしてたんですけど、はい、ケビンヒョンと1対1ではしたことがないので、またしてみたいと思います。はい、わかりました。じゃあ次はカイリ君です。はい、カイリ、じゃあカイリ君、え、可愛いですよね。あ、お、なんか背が背が高いですよ。背が高いですよ。でも今見たらめちゃめちゃ綺麗な字。ああ、字、ありがとうございます。なんか日本人メンバーたちが字が綺麗ですよね。韓国語もよく書きます。韓国に来てちょっとあの韓国語の勉強とかするときに書く機会が多かったんで、はい、ちょっと学校とか通ってた時よりもちょっと綺麗になったのかもしれないです。そうですよね。じゃあこの話も面白いです。ノア君が美味しいものをたくさん取れるらしいですが、どんなものを買ってくれましたか。そうなんですよ。僕が ちょこっとだけお腹が減ってる時によく、あ、ノアヒョンがあの美味しいものをちょっとたくさんくれるので聞くんですよ。毎回ちょっと食べるものないって言ったら、ノア君が、ノアヒョンがいつも、あ、僕が一口くれるってちょっと聞いたら、あ、全部食べていいよ、あ、これもこれもこれも持ってき、これも持ってき、全部持ってきってなるんですよ。じゃあこれまで一番美味しかった食べ物は。美味しかったもの、
僕たちが一回そのなんか本当にお腹がもうペコペコで倒れそうになった時になんか韓国に売ってるその美味しいなんかチョコのスナックみたいなお菓子をちょっともらったんですけど、その時も一口だけちょうだいって言ったら、あ、袋ごと持ってきて全部くれていや優しいですよね。じゃあオピールポイントが笑顔ですよ、はい、一度見せてください。もう笑ってるんですけど。はい、じゃあ3、2、1。イエーイ、かわいい、かわいい。じゃあ次キヨさんです。はい、キヨくん、キヨくん、キヨくん何がないんですよ。身長と体重がなんでなかったんですか。まだこれは僕は韓国に来てからもうずっと身長が高くなってるんですよ。だからまだこれは不正確なので書きませんでした。あ、そうですね、今この瞬間も伸びてるからですよね。はい、じゃあキヨの将来の夢は太陽。あ、何の太陽ですか。僕たちの会社の MLD エンターテインメントの代表になることが夢。本当ですか。今太陽、みんな太陽もいらっしゃるかもしれない、ね、一言お願いします。待っててください。トゥピニメがあんまり左にせよ。あおサラミダー、サラミダー。じゃあこれも面白いです。アピールポイントが洞窟ボイスらしいですが、一度聞かせてください。はい、こんにちは、こんにちは、ティールサイグのキヨです。おお、めっちゃイケボや。はい、頑張ります。はい、頑張ってください。じゃあ頑張ってください。はい、じゃあメンバーたちとの距離が少し縮んだそんな時間でした。ではそろそろ次のステージに行きましょうか。はい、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 どうぞ。その呪縛うざいコントローラー No no bad business No mistake あっちでなんで自分が決めた道だ埋もれてるのは散々だ That's my life 同じ dream I wanna be それでいい I don't want it 君はマジョリティ願いは生涯安定そんなように想像超えていく dream You don't know itサマーピラミッドちゃ雨も風も感じないさ Mega cry 闇になれる前に壁ぶち壊せ Hey Mr. Faker No breakdown 代わりなどいないんだ Look my desire Don't break down 二度とブロック終わんない僕の未来に La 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 時計のブロックブロック La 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 laSo just pop pop. Who's the one who cares? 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 Who's the one who cares?狭いピラミッドでマウントする気はないんだ今暗闇に光さすいざつかみ取れ Hey Mr. Faker No breakdown 代わりなどいないんだ Look my desire Don't break down 二度とバック終わんない僕の未来に La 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 ドキなボロボロ La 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 laSo just blah blah そろそろだ準備はいいか立ち上がれ立ち上がれ Now it's my time ここでくすぶる炎、okay. 燃え上がれ燃え上がれ
けてりゃいい。あれ、今他のメンバーはどこに行っちゃいましたか？ああ、ちょっと次のステージのためにちょっと韓国人メンバーの方々にはちょっと着替えに行ってもらっています。今日本人メンバー4人は着替えてないんですか？でもファンの皆さんを置いていくわけにはいかないので、わ、韓国人メンバーが戻ってきます。そうそう、なるほど。では韓国人メンバーが着替えている間、僕たちはファンの皆さんと少し同じお話をしましょうか。あ、はいはいはい、じゃあメンバーたちが教えるこの TMI、 ただし自分の TMI は言えません。他のメンバーの TMI を話してもらいます。はい、はい、分かりました。まずチェロさんの TMI。 はい、僕レオが言おうと思います。はい、今日のゼロ君の TMI は、今日ステージ立つ前にめちゃめちゃ緊張しちゃってずっとお腹痛いって言ってたんですよ。待って、レオ、お腹痛い今はどうですか？今はどうですか？あ、もう今は大丈夫です。今は大丈夫ですか？大丈夫です。じゃあ、そしたら次のレオさんの TMI です。誰が？はい。はい。はい。昨日、今日の朝に起きたんですけど、はい、その時にレオヒョンが、あ、今日緊張して寝れなかった。かわいい。寝れなかった。かわいいな。1時間も寝れなかったです。はい、全然寝れなかったですね。今コンディションは大丈夫ですか？でも、全然大丈夫です。もうなんか興奮してて、はい、なんかしんどさとかあんまり分からないけど。じゃあこれ、はい、このショーケース終わったらなんかすぐ寝ちゃうそうですよね。多分そんな感じだと思います。じゃあ次はキヨさんの TMI です。あ、僕帰りが言いたいと思います。はい、お願いします。実は今日深夜1時くらいかな、キヨと一緒にゲームしてました。テレビショーケースの前に。僕もちょっと緊張しちゃって全然寝れなくて、ちょっとゲームしてたら、何時間ぐらいやってるんですか？1時間くらい。1時間ぐらいだったら大丈夫ですよ。しゃあない。じゃあ次は可愛いカイリ君の TMI です。はい、じゃあゼロがやりたいと思います。はい、はい、緊張する。一旦カイリは今日も
イケメンです。やめて。もうビジュアルラインやん。じゃあ俺ビジュアルラインちゃうし。仲いいですよね。イケメンで、はい、今日の衣装ちょっと特殊部隊みたいな感じのかっこいい服着てて、顔も服もかっこいいと思います。いやありがとう。いやありがとう。じゃあ次のメンバー、あ次のコンドに行きましょうか。はいはいはい、はい、あイメージゲームです。私が質問するので、それに当てはまるメンバーを指さしてください。わかりました、わかりました。イメージゲーム最初ですよ。最初は宿舎で一番怠け者なメンバーは誰ですか。せーの、カイリー。カイリーです。カイリー、はい、はい、カイリーです。理由はこれはじゃあ僕ゼロが言いたいと思います。はい、カイリーがまず宿舎が多分大好きなんですよ。で僕たちが練習終わって疲れて帰ってきたら、まあ、普通は多分シャワー浴びてで布団入って寝るんですけど、カイリーがもうカバン背負ってそのまま帰ってきて、そのままリビングでそのまま寝転がってジャンパーも全部着たまま寝て、次の日の朝起きてその状態でで朝にシャワー浴びるっていうちょっとかなり怠け者な生活をしてやっぱり疲れるから練習は本当に大変ですよね。懐かしい。じゃあたこの次の質問は、一番匂いに敏感なメンバーは。せーの、ゼロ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 、はい、僕ゼロ君にさしました。あーゼロ君ですよ。じゃあ理由は、カイリ君。あーちょっと僕これちょっと面白い話があるんですけど、はい、僕たちがその撮影をした後に僕たちが撮ったそのビデオを僕たち全員で見てたんですよ。そしたらゼロが急にほって後ろ振り返って、いい匂いするって言ったんですよ、はい、それで後ろ見たらほんまに弁当があったんですよ。あー食べ物の匂いは敏感なんですよね。僕もびっくりして、それでほんまにあるやんと思って。それで食べたんですか。はい、美味しくみんなで食べました。そうですよね。じゃあこれも面白いですよ。一番遅く寝るメンバーは誰ですか。ーせーの、カイリー。カイリー、全員一カイリー。ゲームゲームですよね。あ、 YouTube かも。何しますか。これはキヨガーでします。あ、はいはい、カイリヒョンがいつも本当に夜遅くまで練習をしてて恥ずかしい。よく一緒に練習したりするんですけど、それでも夜遅くまで練習してて、それで遅くに帰ってくるからその分寝る時間も遅くなってしまって、一番遅く寝るメンバーだと思っています。そうですよね、はい、お、今韓国人メンバーの衣装チェンジが終わったみたいです。あ、じゃあどう、こういうことは日本人メンバーの4人も服を着替えに行かないと。はい、はい、じゃあそしたら韓国人のメンバー皆さん登場。はい、登場登場、おそうせよ。寝る前に僕たちは、じゃあ挨拶して、挨拶だけして、はい、はい、今までゼロとレオとキヨとカイリでした。バイバイ、ありがとうございます。ありがとうございます。またね、バイバイ。じゃあ今日本人のメンバーがやった教える今日のテーマを韓国人メンバーをやらないと、はい、じゃあそしたらノア君の TMI からいきます。はい、はい、じゃあノア君の TMI は誰が。僕がしてみます。はい、オンさん。今日が僕たちのデビューショーケースだから、今朝なんか早く起きて、はい、リビングルームに出たら、はいはい、なんかノア형が、はい、一人で돼지국밥を食べていました。豚鍋。はい、돼지국밥。はい、お、돼지국밥好きです。부산。いあ、いえ、쿠팡の。あ、쿠팡の。부산じゃないけど。美味しいですよね。부산じゃないです。僕よく食べます。本当に美味しいでした。そうですよ。今朝ユビン형が食べました。そしたら次はオンさんです。オンさんの TMI は誰が。あ、私。はい、オンさんは、はい、今日もハンサムです。あ、いや、メンバー皆さん仲いいですよね。父は毎日ハンサムです。あ、朝起きたまんまでもハンサムですか。あ、
受けてまんまも？あー、はい、僕は色なんです。あー、父は、はい、でも、花もです。はい、わかりました。じゃあ、次はシアンさんのテーマです。誰か？あ、ケビン、はい、はい。おー、あー、シアン君が、あー、今日はショーケースのために一生懸命喉をほぐしてました。あー、見ました。歌うためにですよね。はいはい。そしたらこのなんか現場でなんか一生く歌ちょっとできますか？二人一緒にですか？もう一人で大丈夫ですよ、シアン君。シアン君だ、どれ？はい、あ、見せてください。頑張れ。見せてください。せーの。예뻐서날바라봐주던그눈빛날불러주던그목소리다그모든게내게じゃあ次はケビンさんです。ケビンさんのテーマは、はい、僕が、はい、はい、ケビンヒョンは、僕は朝にサロンでアイスチョコを飲んで、そこにカバンを忘れてきました。あ、アイスチョコは飲むけどカバンは忘れた。はい、はい、お、今カバンは今カバンはまだまだ、はい、サロンがありますか、ま、今、はいはい、明日、はい、多分サロンがあります。そうですよね。アイスチョコ好きですよね。じゃあ次は最後です。コヌさんの TMI です。ガヌ、あ、僕が、はい、話します。コヌさんが昨日キムチチゲをデリバリーして、はい、肉を追加しました。肉だけ。追加、はい、本当に TMI ですよね。僕、はい、話したことが、あ、話したいこと、話したいことがあります。はい、あ、僕が、はい、昨日朝に起きてすぐデジキムチチーム、デジキムチチーム、はい、デジキムチチームが食べたく なりました。いきなり、はい、それで食べたんですか？はい。はい、わかりました。昼で食べました。肉だけ中華して。肉が一番好きですよね。はい、海産物より野菜より肉、はい、僕も肉系です。あ、じゃあ次のゲームいきましょう。イメージゲームです。はい、私が質問すると、はい、それに当てはまるメンバーを指さしてください。はい、はいはい、最初の質問です。あ、1番ケチなメンバーは、1、2、3、はい、オンさんですよね。はい、理由はなんか僕がお金を貯めて週末にメンバーと一緒に美味しいものとかチキンとか、はい、いろんなものを食べることに使います。お、偉いですよね。はい、なんか、はい、はい、偉いです、偉いです。あ、自分のお金をちょっと守って、皆さん、ケチはなんか、ケチじゃないです。ケチじゃなくて、心はお金持ちだと思いますよ。はい、じゃあ次の質問お願いします。はい、一番料理が下手なメンバーは誰ですか？せーの。料理下手？ノア？ノアヒョン、リダさん。デジグッパーは食べたけど料理は上手じゃない。はい、デジグッパーはインスタントでした。オンリーデリバリー、デリバリー、やっぱりデリバリーが便利ですよ。はい、そしたら一番料理が上手なメンバーは誰ですか？上手な人はないけど。せーの。下手ですけど上手。はい、どういうことですかこれは。なんか僕が見たことがありますけど、はい、あのエアプライヤーで、はい、くスイートポテト、あ、おお、手をすよ、手をす開けた、はい、あ、なんか開けた、
エアプライバーは作りやすい。そうですよね。ですけど、ですけど、はい、なんかどうやってエアプライヤーであれを開けますか。どう。じゃあ今小野さんが何か話して。でも、はい、でも、はい、ノアヒョンは肉を、はい、めっちゃかっこいい。はいはい、肉を、はいはい、あこれこれ実力がめっちゃかっこいい。三魚サレとか、はいはいはい、そうですね。まあね、まあ年が年だからよりまあ長寿じゃないと大丈夫です。大丈夫です。ありがとうございます。全然大丈夫ですよ。じゃあ次の質問です。宿舎でお母さんのようなメンバーは誰ですか。お母さん。せーの。はい、シャン君、はい、理由は？なんか、はい、痛い時とか具合が悪い時に、うん、メンバーが痛い時、うん、私がよくなんかケアしてくれます。はい、薬なんか、はい、薬とか、はい、なんか水も天気消してくれる？薬とか。Okay, okay. そしたらお父さんみたいなメンバーは誰ですか？お父さん。お父さん。やっぱりこれはお父さんリーダーさんが。はい、リーダーさんがお父さん。リーダーさんが。みたいな。はいはいはい、ちょどうやって？チームの中で、はい、一番なんか男っぽい。ぽい？はい、男っぽい。はい、人です。そしたらお父さん、お母さんですよね。聖子はキヨさんですよね。聖子はキヨスです。OK、OK、OK。じゃあ、ということで、以上メンバーたちの楽しい時間、ユニットトークでした。はい、皆さん、どうですか？メンバーたちと知れば知ろうと魅力的で参っちゃいますよね。どんどんメンバーたちが気になるんです。じゃあ、今は、メンバーの皆さんが準備した次のステージです。どうぞ。次また面白そうなムービー、次また眠れそうにないパーティー、次まだ次どこまでも watching and watching、 そして朝まで Yo! リズムがアルゴリズムが楽しい気分にさせてく Waste my time、 サンドトリコになる無我夢中でもっともっと空気止まらぬ competition、 噛みついて吸いついて Say oh、 もう二度と逃げられない Say oh、まだまだ so many light so many light 足りないよもっと光をくれよ、相変わらず罠にはまる Say oh、 落ちていくあり地獄 Say oh、 かなり強いポイズン、さらに欲しくなる So dangerous Can nobody tell me、 この毒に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 溺れそう、前なんか来ない積もりじゃなかった。何を探してるんだ。こんな積もりじゃなかった。これが何になるんだ。朝の光が差したの。すべて捨てて駆け出そう。
それでも僕は全く何もせず時と戯れて何度も何度も何度もダメだと分かっててもほらまた手を伸ばすよ I get it, I get it, I don't know I guess I'm sorry 真夜中を力を呼び出せここに住む
直接お会いすることはできなかったんですけど、ファンの皆さんが喜んでいただけたら嬉しい限りです。これからももっと努力してかっこいい T リサイクルになるので、たくさんの応援よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、皆さんとこのままお別れしてしまうのはとても悲しいんですが、ここで挨拶をさせていただきたいと思います。この後最後に僕たちのタイトル曲アスラバルバルタのアンコールステージがあるので、最後まで楽しんでください。楽しんでください。一緒に最後まで楽しみましょう。じゃあそろそろ挨拶しましょうか。リーダーお願いします。はい、挨拶します。せーの、ナインボイスアピュー、僕たち T1419 でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ナフザクイック There's no big chance、 みんな平等さ、ロトとかワンシャッパー絶対望むな。不合成でエレゲーター、まるでアニメーション、あしらばな世界で道を進むんだ、まあ、ナビゲーション。壊れるまでこの目閉じるまで、yeah、 僕たちの神は見放すことはない、yeah、 日が暮れたって夜が明けたって、天が全て超えて grind 止まれない、これがプライ。灯せ派手に燃えろ、無意識が目を覚ます時、あの空に届く声で Dun-dun-dear 力を呼び出せ、ここに全て心の奥の望み全て、瞳に胸に頭に打て Astra bye bye time、バイバイタイム。
クリックしカピーしてペーストメン途中の来る中探り合う Same game same day 宇宙が SJ Now it's time to show them 本気がどんなもんか変形な焦点アビキュー感謝求められるタイミング望むならば You can just play my song king No maximum maximum it's just maximum We boys so critical その姿まさにチャンピオン火を灯せ派手に燃えろ無意識が目を覚ます時あの空に届く声でダムダムディアダムダムディア力を呼び出せここに全て心の奥の望み全て瞳に胸に頭に撃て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  Last Love Ever白バルバルタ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